熱気があって暑くてですね、なんか汗かいちゃってるので名前が汗だっていうふうにちょっと変わってます。あ、ちょっと拍手が来てありがとうございます。でも今日は夜ですけど、夜だからこそ伴奏者という、あ、よかった、3連発できました、ありがとうございます。ですね、後半始めさせていただきたいと思うんですけれども、皆さん美味しいものは召し上がっていただきましたでしょうか。はい、あ、よかったです、はい、ゆっくりしていただきたいなと思ってるんですけどね、私ずっと座ったまま黙って弾いてるんで、ちょっと喋らせてください。はい、今日はお写真とかはですね撮っていただいて大丈夫ですので、はい、自由に撮っていただいて、Facebook とかでね、今日行ってきましたみたいなのをアップしていただけると、またちょっと嬉しいかなと思うので、どんどん撮っていただいて、動画とかでも OK ですし、カシャッと音がしても大丈夫ですので、はい、よろしくお願いいたします。それで、これから後半始めていくにあたって、これ恒例で毎回なんかやってるんで、毎回来られてる方はまたやるのっていう感じかもしれないんですけど、一応私ここでは即興ピアニストっていう名前がついてるんで、即興やらないと あれ楽譜見て弾いてんじゃないのってもしね疑われたらいけないので、即興っていうのをちょっとやってみたいなと思うんですけど、これ毎回やってるんでもまたかって思われそうなんですけどね、参加型という感じにしたいと思いますので、私が見えないですね、すみませんね、はい、ごめんなさい、はい、普段もっとおとなしく喋ってるんですけど、ちょっと今ねテンション上がってますんで、皆さんにお好きなドレミファソラシドの中の、あ、ドレミファソラシの中の好きな音を3つほどいただきましてですね、それを使って1曲作りたいなと思ってるんですけど、どんな音でも大丈夫です、対応しますので、